1日1札幌、北海道ワイン、北海道限定キャンベルアーリー赤ワインを飲む。北海道のワインで人気の小樽にあります北海道ワイン、北海道ワインではですね、季節限定とかですね、北海道限定というワインが多数ですね、発売されているんですけども、その中の一つ、この北海道でしか売っていない北海道限定のワイン、こちらキャンベルアーリーを紹介しましょう。キャンベルアーリーとはいちごのジャムや華やかな花の香りを連想させる魅力的な甘い香りにジューシーな味わいが口いっぱいに広がるワイン。爽やかな風味が生きた家庭の料理との相性も楽しめる優しい味わいを楽しめるワインでございます。中口ですね、こちらのキャンベルアーリー赤飲んでみたいと思います。1日1札幌、北海道ワイン、北海道限定小樽キャンベルアーリー赤ワインを飲む。北海道の人気ワイン、小樽市旭川にあります北海道ワイン。北海道ワインではですね、季節限定とか北海道限定といったワインが多く出ております。その中の一つ、北海道限定2015キャンベルアーリーを紹介します。キャンベルアーリーとはいちごのジャムや華やかな花の香りを連想させる魅力的な甘い香りにジューシーな味わいが口いっぱいに広がるワインです。爽やかな風味が生きた家庭の料理との相性も楽しめる優しい味わいをお楽しみくださいということで、辛さは中口ですね。甘すぎず辛すぎず、北海道産のブドウを使ったですねワインでございまして、これが2015ということで、まあ今2016年ですよね。昨年のブドウを使った赤ワインでございます。早速飲んでみたいと思います。この音がワインって嬉しいですよね。なんかね、うまそうって思いますもんね。いただきます。画面からワインが消えてしまった。すごい、もうザ・ブドウでございまして、ブドウの風味がいっぱいあって、結構甘いですね。もうちょっと辛いのかなって、やっぱりその中口ってこれくらいの甘さなんですかね。思った以上に口の中にブドウが広がったな。説明下手だな俺。あ、でも飲みやすいですねこれはね。ワインとかでそのちょっと辛いの嫌なのとかですね、赤ワインとかでも口の中になんか苦いの残るの嫌なのっていう人はですね、これぜひ飲んでいただきたいなと思います。今回紹介しましたのは北海道ワインの、北海道限定の小樽ワイン、キャンベルアーリー赤ワインでございました。北海道内の、お土産屋さんとか空港駅などで発売しております。